震度4という入れ替えになりますからね。はい、震度4からです。はい、これが4です。はい、5の強。はい、5の強。はい、それでは3年前にありました東日本大震災、7という一番大きな揺れが入っています。それを再現しますね。2011年地震です。はい、この前の3月の地震です。はい、今70秒やりました。これが5分続いたそうですからね、この地震は。はい、これは今のは2011年の地震と同じようにしています。今のは70秒ですが、本当は5分続きました。はい、交代しておいてください。交代して。はい、交代。